そろそろ授業も終わる頃だ。学校へ行ってみよう。あゆみちゃんとひとみちゃん、何か情報をつかんでくれたかな。あれ、ひとみちゃんまだ来てないや。のね、ひとみちゃん一緒じゃないの？うん、クラスも違うから。ひとみちゃん、いないみたいね。昨日あんなに張り切って放課後会おうって言ってたのに、どうしたのかな。授業はとっくに終わったのに。ひとみちゃん遅いわね。ねえ、場所を変えない？え、どうして？こんなところに二人きりでいるところを誰かに見られちゃったら困るでしょ。二人の生徒が話し込んでいる。あの、すみません。話に夢中で気づいてないみたいだ。何を話してるんだろう。話し声が聞こえてくる。って話なんだって。で、何かあったのかな。何？学校で何かあったの？後ろの少女の噂がますます広がってきてるの。あの人たちも後ろの少女の話をしてるみたいね。実はね、君の悪いことが頻繁に起きているらしいの。誰もいない教室から女の子の泣き声が聞こえる。そんな噂が絶えないの。学校へ来るのが怖いと言って休む生徒まで現れたらしいわ。先生たちの間で問題になってるみたい。もうただの噂だなんて言ってられなくなってるんだ。あ、そういえばひとみちゃんが何か分かったって言ってたわよ。頼もしい仲間ができたわね。私も頑張らなきゃ。私ひとみちゃんを探してみる。見つけたら急行車で待ってるように伝えておくから。あなたは職員室で後ろの少女のことを先生に聞いてみたらどうかしら。その方がいいかな。そういえば昨日の日比野先生の様子も気になるし。じゃあ頼むよ、あゆみちゃん。うん、任せて。あ、それから帰る前駒田先生に会いに行くから後で美術室を覗いてみて。それじゃ行ってくるわね。うん、また後で。します。うん、なんですか。もうお帰りになりました。最近学校に現れるという妙な男は浦部校長の知り合いのようなんです。うん、では
ここの卒業生なのかもしれませんよ。君、妙な男という言い方は感心しませんな。人を見かけで判断するのはよくありません。私には分かりませんな。申し訳ないですが、何も知りません。と言っている私に何度も聞いてくるところを見ると、それはよほど重要なことなんですな。陽子さんの事件の大きな手がかりなんです。そうですか。ならば何とか協力したいところですね。昨日日々野先生にも聞いてみたんでしょ。どうでした？いや、特に何も。もしご存知なら話してくださるはずですな。重要な手がかりですものね。おお、かわいい瞳という生徒は男子だったんですか。こりゃまたかわいい名前ですな。シャレじゃないですよ。どちらにしても私の知らない生徒ですな。後ろの少女について、生徒たちの間でいろいろな噂が流れているようですが。確かに最近いつになく生徒たちが騒いでいますね。まあ生徒たちが勝手に騒いでいるだけですよ。問題ってほどじゃありませんな。そのうち収まるんじゃないですか。あゆみちゃんが言ってたことと違ってるみたいだけど。最近具合が悪そうですね。顔色も良くないですし、よく眠れてないんじゃないですか。昨日だってほら、君と話してる途中で気分を悪くされた様子でしたし。もうすぐ戻ってこられると思いますよ。日比野先生、早く戻ってこられませんかね。先生も日比野先生に何か。いや、そういうわけではないのですが。別に日比野先生でなくともいいんですが、実は私用事がありましてここを離れたいんです。でも今私以外に教師は誰もいないもんですから、どなたかが戻られるのずっと待ってるんですよ。おっと、そんなことを言っている間に戻られましたよ、日比野先生が。君。日比野先生、私ちょっと用事がありましてすぐ戻りますので、ここお願いします。何か分かったのかい。とりあえず陽子さんの事件と15年前に起きた金田事件には大きな関わりがあるというところまで今分かっています。校長は素晴らしい方だよ。浦部校長を訪ねてくる男の人がいるんですが、日比野先生、心当たりはありませんか。話を聞いてるのか聞いてないのかわからないな。やはり答えてくれない。本当に知らないんだろうか。なぜ何度も聞くんだ。校長が事件に関わっているとでも思っているのかね。
すまない。いえ。教室にはいなかったが。日比野先生、もし金田事件について何かご存知ならぜひ話してください。君が考えている通り、僕は金田事件を知っている。やっぱりそうだったんだ。だが僕にだって話したくないことや思い出したくないことがあるんだよ。これ以上は。その話はやめてくれないか。どうもすみませんでした、日比野先生。ただいま戻りました。ああ、そうそう、さっき私、立花さんに会いましたよ。真面目そうな、いい生徒ですな。あなたが職員室にいると言ったら、河合くんが待っているから用が済んだら旧校舎へ行くように伝えてほしいと言ってましたよ。わかりました、ありがとうございます。ありがとうございました、日比野先生。僕はこれで失礼します。あ、調査すんのに気合が入りすぎて今来たとこだぜ。悪いな。頼もしいぜ、ひとみちゃん。ひとみちゃん、何か分かったのって。まあな、あの野郎に関する俺様の調査によればだな。やつは陽子の事件の翌日に初めて現れたみてえなんだ。陽子の事件の翌日に。やめよう。そいつが犯人だったらこんなところへのこのこ来ねえんじゃねえかな。確かにそうだ。お、今おめえなるほどって顔しただろ。さすがだな、俺って。結局誰なのかは分かんねえけど、ろくなやつじゃねえって顔してるよな、あいつ。俺は陽子に誓ったんだ。正義の男、可愛い瞳がきっと仇を取ってやるってな。ってことで一服するぜ。とりあえずおめえも一本どうだい。ちょっと俺の音ってどうすんだよ。正義の男とか言っておきながら高校生がタバコ吸ってどうすんだバカ。ん？そんないい加減なことじゃ陽子さんだって悲しんでる。あゆみちゃんだってきっとがっかりするよ。目がうるうるしてる。かなり答えたみたいだ。俺が間違ってたぜ、陽子。すまねえ、チキシャー。こんなもん捨ててやる。かわいい瞳は大バカ野郎だ。お、
とみちゃんって簡単なやつ。もうこんな時間か。それじゃ、あゆみちゃん待っててくれてるかな。失礼します。おお、君か。久しぶりじゃの。あ、こんにちは先生。調査の状況はどうじゃ、聞かせてくれんか。ええ、実は。まだ犯人は分からんのじゃな。ところで、橘歩美って生徒が来ませんでしたか。いや、誰も来とらんぞ。なんだ、歩美ちゃんはまだ来てないのか。